猫が新しい経験を成長の糧にする驚くべきプロセスをご存知ですか？新しいおもちゃやチークトイに出会った時、猫の脳内では使われていなかった神経細胞同士が結びつき、新たなホルモンが分泌されます。このような経験が繰り返されるほど脳の情報処理速度は上がり、猫の知能が物理的に成長すると言われています。見知らぬ人の訪問や掃除機の音といった少しのストレスは猫にとって一種の予防接種の役割を果たします。危険ではないと学習した猫の脳は、その刺激に対する恐怖反応を意図的に抑制します。この過程を通じてストレスへの耐性が養われ、予測不可能な状況に対処する回復力、すなわち心の筋肉が鍛えられます。猫が新しい空間を探索しながら匂いを嗅ぎ、様々な質感に触れることは、脳に感覚データを蓄積するプロセスです。この感覚データが豊富になるほど、猫は世界をより精巧に理解し、新しい状況に遭遇した際に蓄積されたデータをもとに、より早く正確に安全かどうかを判断すると言われています。